Garp 中将. Nanjoe. Zetwa. Ya, moto kaigun, Zephyr 大将 to wa donna o hito datta no desu ka? Yatsu wa dare yori mo tsuyoku kaigun no seigi o shinjite otta. Dewa naze kare wa konkai no jiken o okoshita no desu ka? Aru jiken ga atte na. Aru jiken? Zephyr wa majime na otoko jatta. 危険な戦場でも常に部下よりも先に立ち、あの時代のライバルたちと命を削って戦っていた。奴が若くして海軍大将となり、順風満帆の人生を歩んでおった時、妻と子供がゼファーに恨みを持つ海賊に殺されたのじゃ。海軍大将の立場の重さをよく知っておるゼファーは、その悲しみと憎しみを 心の奥に押し殺し、任務に没頭した。そして年月が経ち、ゼファーは若い海兵たちを育て上げることに情熱を傾けるようになっていったんじゃ。全ての海兵を育てた男、今の名だたる将兵はみんな奴の教え子じゃ。俺はヒーローを育てたいぜ。しかしさらなる悲劇が奴を襲った。 ゼファーが率いた新兵たちの訓練艦が能力者の海賊に襲われ、新兵たちはたった二人を除いて全滅。ゼファー自身も右腕を切り落とされる負荷で負わされた。海軍大将が腕を。その後海軍の科学者に 能力者を仕留めるための武器をつけられたゼファーは、生き残った教え子たちと共に遊撃隊を組織、能力者の海賊を狩りまくっていった。それでも奴が海軍に残っておったのは、まだわしら海軍に対して絶望しておらんかったからじゃろ。じゃがとうとうゼファーを海兵として立たせる最後の砦も崩れた。 その年、生徒たちを皆殺しにした海賊が七部海として政府の戦力に迎えられたのじゃ。そしてゼファーは海軍から姿を消し、今となってこの新世界に姿を現した。海賊を恨み海軍に絶望し、己の手で組織したネオ海軍を率いてな。 受け入れきれん現実が、あの男を変えたんじゃ。お前らダメだ海軍。なぜ黒腕のゼファーは今Zと名乗っているのでしょう。Zかさあな。じゃがこれだけは言える、迷いのない敵は手強いぞ。